ゃい。トモコママまあ、第4月曜日夜8時半になりました、はい、本日も各居酒屋豆太郎、はい、グループ開店でございます。はい、どうもどうもこんばんは。ハロウィーン間に合いましたよ、いらっしゃいませ。はい、ということでね、はい、もう竹内智子でございます、よろしくお願いします、はい、豆太郎です。はい、はい、大丈夫ですか、こんな格好しちゃって。なんかありました。どうしたんですか？なんかあったんです？え？今日はもうすぐハロウィンじゃないですか？はいはい、いつもと同じじゃないですか？え？いつもと一緒じゃない？いつもとそっと変わらない。うん。はい、仮装好きの私としてはちょっとこの季節はウキウキ、はいはい、ワクワクでございます。うん。それなん、え、なんか間違えました。それなん、何やってるんですか？これはね、ポケモンです。うん、いや、それは見ればわかりますよ。ピカチュウでしょ？はい、ピカチュウです。ははなんか今年またちょっとなんかピカチュウの宣伝なんていうの CM とかいろいろ見ていて、うん、あ、まだピカチュウやっても大丈夫だなと思って久しぶりに来てまいりました。ははあ、僕はあれですよね、 JK の格好してきてくださいって発注したはずなんですよ。 JK の格好、女子高生の格好、セーラー服着てきてくださいって発注したはずなんですけど、セーラー服ね、発注ね、はい、セーラー服がちょっと痛いかなと。いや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 、マニアは大喜びですよ。え、今さらいいですかね。ほら、みんな見たいって言ってるじゃないですか。ただほら、結構じゃあ来月セーラー服でお願いします。来月はもうほらハロウィン終わったし。いやいやいや、ハロウィンってある意味そこでやってたら危ない子。いやいやいや、大丈夫ですよ。大丈夫。うん、じゃあ来月はあ、まあルーズソックスと、うん、懐かしい、ね、うん、大丈夫ですか今まで。チェックのあの膝上スカートとあと、あ、俺の好みだとあのね、ちょっと白いセーターをね、あ、着てきてほしいな。うわ。ブレザーでした？俺ブレザーでした。あ、そうなんですね、うん、もうだって高校、あ、中学高校とも全部ブレザーだったんで。ああ、そうなんですか、うん、へえ。そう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 、私高校はブレザーですけど中学は、ね、セーラーです。学ラン学ランじゃセーラー、あ、はい、じゃあそれ着てきてくださいよ。うちにもうないですね。ないですか。はい、もしよかったら誰か持ってきてきてくだされば。あえ、てかもうっていうか持ってる方が怖いですよね。あ、じゃあみんな今度よ買って。でも本当ですか。うん、買ってきますよ。本当ですか。え、じゃあ何でも着てくれるんですね。何でもここにあの衣装持ってくれば何でも着てくれるんですね。今 JK の話だったので、 JK の格好でしたらっていう、JK ね、うん、はいはい、どんなセーラー服でもいいですか。どんなセーラー服が逆に教えない。何、むしろどんなセーラー服かを見たいですね、うん、売ってますもんね、うん、あとソフトオンデマンドの通販かなんかで買うと。あそれ怪しい系のじゃなくて大丈夫です。いやいや、ソフトオンデマンドはちゃんとした会社ですよ。ですよね、はい、はい、あのマネージャーに聞いてみてください。いやいや、大丈夫あの私も着たいって顔してるもん。あ、なんだかんだ言ってこの人ね、なんだかんだ言って一番目立ちたがり屋ですからね。あの巻き込みます。じゃあ巻き込みますじゃない、勝手に入ってきますから。あ、勝手に入ってきますか。勝手にあのあれですよ、あのよくほらあの川とかでほら四つ手とかさ、はい、仕掛けとくじゃないですか。網とか仕掛けとくじゃないですか。はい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 。そうするとなんか余計なものちょろちょろって入ってくるのと一緒ですよ、はい、そうですね、うん、そこですか。そう、ザリガニみたいなもんですよ。意外とそれで美味しいとこ持ってっちゃう。そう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 、うん、素晴らしいマネージャーでございます、ね、はいはいはい。ということで、はい、ね、お元気でしたか。まあ、僕は元気ですよ。本当ですか。うん、ちょっとね、はい、家のパソコンがね、なんか全部調子が悪くなっちゃって、そう、今一生懸命復旧してるんですよ。あら、もう大変。うん、でもね、最近ね、いろいろね、見ててね、あのね、うん、何ですか。あのなんか自分でパソコン組み立ててみたいなっていうふうに思い始めちゃって、なんかね、あの機械好き、いや、あんまり好きじゃないんですけど。好きじゃないんですけど、なんか、うん、YouTube とかでいろいろ見てると、
あのね、ジャンク PC を改造してみたとか、ああいうの夢中になってみちゃうんですよ。なんか本当に、マニアな方、そう、本当に機械の、ね、ま、好きな方っていうのは、うん、パソコン全部分解してやるみたいですね。そうそうそう、うん、だからね、うちもね、2台分解して、はい、1台直らなくなりました。私も多分それ派だと思います。分解したら分解したままだと思います、うん、いや、なんかね、嫌な音がカタカタカタってね、ハードディスクがなってて、あ、そろそろなんか変え、あの、新しいのに変えないとダメだなと思ってたら、うんうんうん、ボーンってある人を、うわー怖いです。え、データとかどうしました？データとか全部なくなりました。うわー、あ、でも一番悲しいパターン、うん、だから一応なんかもしかしたら、あの、他の新しいハードディスクと、はい、それをクローンを作ってとか、まあ、そんなこと言ってもこんなマニアックな話しても誰も喜ばないでしょ。そうですね。ねえ、どうですか最近、あの、ほら、ね、1ヶ月、そうですね、いろいろありました。私はちょっとラグビーにハマりました。ほらね、絶対来ると思ったのに、絶対ミーハーだな、うん、あの、本当にもう何もわからなくて、ルールもさっぱりわからなかったんですけど、いや、真摯なスポーツですわ、うん、ラグビー、まあね、うん、まあ素敵じゃないですか。え、当たり前、当たり前。そうだよ、何でもそうですよね。え、やっぱりスポーツっていいですね、うん、感動します。なんかほら、あの、日本代表はね、一応ベスト4、はい、あ、ベスト8とかまで入って、はいはい、で負けちゃったじゃないですか、うん、で今残ってたのってベスト4ってもう、ね、うん、南アフリカだったり、うん、優勝候補のニュージーランドだったりしたじゃないですか、うんうん、だけど、うん、その試合を見たいと思ったんです。いや、普通見たいでしょ。違う違う、ほら、あんまりミーハーだったら日本代表が、ね、あ、どっかのケイボタさんみたいな感じでしょ。ケイボタさんはほら、あの、ミーハーでさ、すぐなんかこう、日本代表の試合はやるけど、なんか大騒ぎするけど、他の試合一切関わらないとかっていうタイプじゃないですか。それはどうかわからないですけど。そんなこともないんじゃないですか。いや、なんかね、で、試合なんかちょっと騒がれなくなると、一切なんかこう、あの、会話しないとか。あ、そうなんですか。うん、まあでもね、はい、俺ね、あのね、ラグビーも、なんかあのね、もうわざとらしさがね、満載で、絶対どっかのね、絶対、いや違う、あの、ラグビー自体はいいんですよ。試合じゃなくて。僕も昔ラグビーやってましたから。いや、初耳ですけど。あ、初めて言いましたもん。え、うん、高校時代にやってたんですよ。あら。だけど、どこ守ったかも忘れたし、ルールもほとんど忘れちゃったけど。そんなもんなの。そんなもんなんですか。そう。で、あの頃はね、はい、あのね、下着を履いちゃダメだったの。今どうだかわかんないよ。え、これ本当の話？本当、あの、パンツを履いちゃいけなかったの。え、なんで？あのね、タックルとかすると、はい、要するに股間が逃げられなくて、はい、あの、大切なところが潰れちゃうって言うんで、パンツを履いちゃいけないって言われてた。え、履かないと逃げられるんですか？だからほら、その固定されないから、その方が安全なの。安全だって。へえ、うん、で、俺は履いちゃいけないって言われてたの。なんかそれが気持ち悪くてね。え、履いてん、じゃあ履いてかないでやってた。今どうだか分かんないけど、その当時は、当時はみんな履いてなかったですよ。うん、だからよくなんかこう稲荷が出てましたもん。タックルすると、ね、うん、ペローンって出てるの。今はもう皆さんそういうなんかあれでしょ。まあ今はなんかこうちゃんとカップかなんかあるのかもしれないけど、ね、だって多分あれだけの激突って絶対に怪我するでしょう、しない方がおかしいですもんね。まあね、すごいですわ。そう、怖いよ。だから自分よりでかいやつがこうやってわーって走るの。そうでしょう。ここ飛び込んでくるんだもん、ね、俺絶対嫌だと思って。痛い痛いと思って。そうですか。だから、あの、タックルの仕方も後ろからやるんじゃなくて、はい、ちょっと横からやんないと、うん、後ろ足で蹴られて大変なことになったりとかするんですよ。で、違うそうじゃなくて、ラグビーは俺すごく好きなんだけど、うん、なんかね、あのね、盛り上げ方が、もうわざとらしすぎて、周りがってこと？そう、テレビとかがね、いきなりだってさ、大騒ぎするじゃない？あー、でもそのおかげで私みたいな何もわからない子もファンになれたわけじゃないですか。うん、ね、うん、まあいいっすけど、うん、いいっすけど、一個ずつ一個ずつルールをちょっと ね勉強しつつ、はいはいはい、ボールは後ろにやるっていう。そうですね、後ろに投げる。後ろに投げる、うん、あとはね、ジャッカルって言葉を覚えました。ジャッカル、はあ、ジャッカル、相手チームが、違う、ボールを持っててタックルされたら自分のボールを離さなきゃいけないのに、離さないように決めることをジャッカルって言うんですよね、それ絶対流行語大賞いくと思いますよ。ジャッカル大丈夫です。でもノーサイドからジャッカルって言う。ノーサイドっていうのはちょっとなんかこう流行語とかじゃないよ、なんか、でもなんかあれだけ激しいなんか、僕はノーサイドゲームは見てましたけどね。あの、はいはい、大泉洋さんと、あと日本代表の方とか、はい、うん、あの、なんか曲が流れるとちょっと
あれでうるっとしました？しましたね。あれいい曲ですね。なんかね、あれもね、まあいいや。言いたいこといっぱいあるんだけどさ、いやだってさ、あんないいおじさん、しんみりしますよね。だってあんないいおじさんたちがさ、はい、ふざけんじゃねえよこの野郎ってさ、言うかって思っちゃうんだよね。会社の会社のあれで、全然紳士じゃねえじゃねえかよと思います。まあでもまあまあまあ、でもね、ラグビーが盛り上がってくれるのも嬉しいことですよ。ね、よかったです、うん。でもそれで知らぬ間にあの日本シリーズが終わってましたね。ね。だからそういうことなんですよ。ねえ、巨人が4連敗しちゃいました。うん、原監督。まあ、しょうがないでしょ。また来年頑張ってもらえば。ね、ソフトバンク強かったです、すごく。ね。はい。いいことですよ、だから。スポーツ三昧ですね、本当秋。寿司三昧？寿司三昧も大好きですけど、本当にスポーツ。ねえ、寿司三昧の社長もこの間なんかすごいのなんかやってませんでした？何何？マグロかなんか。寿司三昧 の社長ですか？うんうん、なんかやってた、なんかニュースになっ、あ、なんか何やってたんだろう。うん、寿司三昧って言ってましたよ。やってました、うん、そうですか、はいはい、はい、だからね、そうだからやっぱりあとはほら石川遼君が、うん、アルバトロス、アルバトロスって何でしたっけ、うん、イーグルの上のアルバトロス、アホ踊り、アホ踊りゴルフが例えば3つで入れなきゃいけないのを1つで入れちゃったみたいなことですよね。あれそれホールインワンじゃんそれホールインワンか、2つで入れちゃったっ、3アンダー、なんか5のところを2で入れればいい、うん、それってすごいことなんですか。すごいことものすごいことですね。やっぱりすごいですね。タイガーウッズも復活しましたしね、優勝しましたね、うん、僕あんまりゴルフは好きじゃないんですけど、あ、やられないんですねやらないです、うん、やめました。そう やってますやってないですか。面白そうですね、うん、私やりたいなと思ってるんですけど、そう教えましょうか。俺うまいですよ。本当ですか、うん、じゃあまずは打ちっぱなしからお願いします。はい、ボールに当たるかどうかですよね。そうです ね難しいですよ。まずそこですよね、うん、なかなかね、はい、まずはね、手取り足取り腰取り教えますよ。なるほど雑巾を絞るように持つんですよね。それは分かってますけど、でチャーシューメンね、チャーシューメン、うん、チャーシューメンでしたっけ。チャーシューメン、うん、分かりました、はい分かりましたね、はい、はい、でね、はい、そんな中、メッセージ来てますよ。あら、うん、ありがとうございます。ね、まずはね、バンブルビーさん。バンちゃん。いつも、うん、薄着のトモコママ。今日そんなに薄着じゃないかな。あ、そうですか。その下は何ですか。その下は何着てるんですか。これちゃんとキャ、キャミ？キャミを着てます。ああ、はい。はい、かぼちゃプリンが食べたい大将、こんばんは。あれ、そんなの好きだったんですね。いや、俺かぼちゃ嫌いですもん。そうですよね。うん、芋栗軟禁嫌いですから。芋栗軟禁ダメなんですよね。ダメです、ダメです。うん。今週はハロウィンで東京は仮装している人がいると思いますが、うんうん、北千住周辺に仮装している人がいますか。そこにいるんですね私いますけど、うん、どうですか、街歩いてて会いませんよね。いないですね、この街は。北千住はね、結構割とあれですよ、ゾンビみたいな格好してる人とかいますよ。いました？それ違う人、多分あんまりこれ言わない方がいい。本物かもしれない本物かもしれないですちなみに僕の地元、うん、長野県諏訪地方では、うん、町中で仮装している人を発見することはほとんどないです。あら、ほうほうほう、本当、うん、そんな今夜はトモコママがハロウィンの仮装をしているはずなので、はい、その姿をおかずにカニクリームコロッケで、はい、しこしようと思った。なぜカニクリームコロッケなんでしょうね。わかんない。あ、パクパクだ、ごめん間違えた。パクパク食べようと思います。食べてください。どうですか、ね、カニクリームコロッケみたいでしょ。うん、これをおかずにトモコママのこの仮装をおかずに、はい、今頃いろんなことをやってるわけですよ。バンブルビーは諏訪の方はなんかマラソンあったみたいです ね選手マラソンね、うん、うん、バンちゃんは出てないんだろうなきっと。あれどうだったんですかね、諏訪このあたりはね、諏訪マラソンが雨もね、ねえ、うん、ね、結構雨の被害がね、大変ですけどね。そう今年は本当に雨が多いですね。ね、そんなメッセージも来てますよ。はい、トモコママ大将こんばんは。こんばんは。連日台風被害のニュースを見るたび、うん、心が痛みます。そうですね。ね、そうですね。先週の大雨、帰宅時間帯がピークで、うんうん、傘は壊れてずぶ濡れ状態。車の運転も大きな水しぶきを上げながら帰宅しました。歩行中も足のくるぶしあたりまで水位が上がり、あららら、
家の浸水がとても心配になりましたが、被害もなく乗り切ることができました。各地で被害に遭われた方の一日も早い復旧を願いたいと思います。しゅうさん。しゅうさん、そう、ね、茨城の、ね、茨城でしたっけ、日立の方なんですけど、ね、茨城も結構あの被害が多かったね。そうです ね、だってあれですよ、あのもう膝上まで水が来たら、あの大人でも足すくわれますからね。あ、そうですね。そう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 、歩けないですよね。そう、あの水流バーってきたら、だからよく海なんかでも、ね、あの膝ぐらいまでだと結構持ってかれますよね。だから、そうだから、あの水だからと思って あれするとね。そう、だからあの怖いです、ね、福島とかあっちの方でも車の中で亡くなってる方とかも、あ、いらっしゃいましたね。なんかそういう映像を見たんですけど、あれよあれよという間に水がバーッとこう押し寄せてきて、ね、あっという間にこう流されちゃうから、ねね、でうちの弟が住んでる八街市の方も、はい、山武市、千葉県ですね、うん、そう、千葉県のあれも、ね、結構被害があったみたいで、なんか学校が小学校かなんかが、はい、あの取り残されたとか、児童かなんかが取り残されたかなんかっていうのをちらっとニュースで見たんですけど、ぜひね、大変です。荒川もね、氾濫するとかしないとかって言って、あと多摩川もね、多摩川も氾濫してね、上流の方は氾濫して大変だったみたいですけど、だからそれでその影響でなんかマムシが出てるとかって今日ニュースでやってましたよ。マムシが流れてくんだって、山の奥から。あ、そういうことですか、でマムシって山にいるの。山にいますよ。山にいるんですね。普通に街中のマンションのところで、エントランスのところにいたんですって、マムシが。危ないですよ。だから下手にこう今河原とか行って、危ないですね。何がうかうかしてると本当そういうのがね襲ってきたりするから、本当皆さん注意して。なんか第二次被害とかね、なんか、第二次被害、第二次災害、第二次災害、二次災害ね、第二次災害、第二次、第はいらないですよ。第二次災害、第二次世界大戦みたいじゃないね。ね、あったりして、なんかお水もほら、あの下水とか全部混ざっちゃってて、とってもあんまり よろしくない。よろしくないよね、なんかそういうのでいろんなね病気とか増えなきゃいいですけどね。ね、気をつけていきたいと思いますけどね。はい、ね、あの荒川はとてもまだちょっと行けないんで、荒川の方もすごかったですよね。そうね、だってワンコの散歩もできないですよ今。ああ、そうですか、そうですよね。ね、ストレスもワンコも溜まってるしね。はい、でもまあそんなこと言ってられないですからね。結構いろいろ被害も受けた方もいられるし、でバンちゃんの方も大丈夫だったんですかね。諏訪長野の方も結構、ね、長野の方も結構被害があったみたいですけど、ね、はい、ということでありがとうございます。どうもありがとうございました、はい、ね、ぜひ皆さん一日も早い復旧を僕らもちょっと、ね、祈っていきたいと思いますけれども、さあここで何でしょう、何でしたっけ何が始まるんですか。一曲いきましょうか。じゃあ一曲一曲いきますか。あれ CD せっかくなんでね、なんかね、はい、あのハロウィンみたいな曲お願いしますって僕言ったら、はい、ありがとうございます。ね、私の曲の中で、数少ない曲の中で、あのなんか月に、をイメージした曲がなんと一曲。イメージしたってんじゃない、これイメージじゃないじゃないですか。月の輝く夜にって言っちゃってるじゃないですか。そう、唯一あったのでこの曲を今日は一曲目にかけたいと思います。ね。よろしいでしょうか。はい、はい、では本日の1曲目です。竹内智子でマイストール、月の輝く夜に。祈りを捧げる。きっと巡り
ただいておりますのは私竹内智子の曲でございます、うん、マイソル、ね、月に輝く月に輝く月に月の輝く夜に、はいはい、お聞きいただいております、ね、はい、ね、声若いですか。若い5年前6年前ぐらいですね。これ2012年でしょ。これ6年前7年前ですか。12年ですか。13年じゃなかったっけ。いや、これね書いてないんですよこれ。あ、確か2013年だった気がします。本当に。はい、ね、あ、違ったっけ。12年だそうです。ほらほら、そこでサバイバル思うとしてる。昔のことなのでね。だからもうだから7年前ですよ。やだ、困ります。7歳若かったんですね。じゃあ、はい、これどうですか、変わりましたか。ちょっと声が低いね今ですか。これの方がなんか、あ、これはそうですね、レコーディングの時かなり、うん、ほぼほぼ地声で歌ってる感じです。これはほぼほぼ地声じゃないとどういうこと。パルセットとかそういうことじゃなくて、そういうの、うんうん、そういう技術とかも何もない時に歌ってるので、うん、はい、じゃあ今は技術があるとはないです。機械が、ね、今はもう本当機械がちゃんとやってくれます。まるっとプロツールスでね、全部本当に助かってくれますからね。うん、いけないいけないね、そんな機械に頼っちゃね。そうですよ、頑張ります。まあでもね、あの頼れるところは頼った方がいいですよ。そうですか。うん、ね、頑張ります。さあ、その中ね、はい、あのあれですよ、あのちょっとね、CM の方からお知らせがございます。あ、何でしょう。実はですね、足立メディアフェス2019というの、あの目の前のね、そのボードに書いてあるんですけども、はい、そちらの方がですね、ありまして、はい、それが2019年11月の23日から24日日曜日開催されそうなんですが、おこれね、はい、あの C-WAVE のあのね、大型ビジョン、あ、足立北千住西口広場の大型ビジョン、はい、スマイルビジョンで、うん、時報 CM がなんと C-WAVE にお願いすると流せちゃうんですよ、うん、そんなサービスが。そんなサービスが、あ、もちろん有料ですよ。あ、もちろん有料ですよね。でも安い、安い、15秒3000円どうですか、トモコママ。どんな CM 流しましょうか。うん、だから感じです、ね、あのトモコママのキス顔集。これは何、どんな CM でもいいんですか。スレスレ。いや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 、一回警察に捕まりそうになってますからね、あんたね。誰ですか。え、あの、うん、一回ほら、あのセクシー法違反で捕まりそうになってるじゃないですか。私ですか。うん、そう、あの西口の大きな目の前にビジョンがあるんですよ、はい、うんうん、ありますね、そこで、なんと15秒間の CM が流せるということで、うん、これこのメール書いてありますね。CM の方に、はい、はい、例えばこのさ画面を使って、うん、あのプロポーズするとかさ、そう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 、ね、お待ちしております。あ、た、あ、トモコママに。よし、じゃあみんなやろうぜ。15秒3000円で、ね、よろしくお願いしますって、ね、うん、でも3000トモコママ釣れれば安いもんですよね。釣れればね。そう簡単に釣れないけれど。釣れた方がいいよ、そろそろ。そろそろ釣れましょうか、じゃあ、ね、はい、どうでしょうか皆さん、ね、ぜひ皆さん、あの、はい、冗談はともかくとしても、そうです ねだってトモコママこれ見るわけないもんね。は、見るわけないじゃん、だってこの CM をさ、うん、足立なんかだってめったに来ないでしょ。来ないじゃないですか、北千住なんか。隠れてこうやって家政婦の見たのように見てるかもしれないじゃないですか。家政婦の見た。家政婦の見たは見てないですよ。あ、家政婦が見た。家政婦は見た、ね、市原悦子さんだったら見てるかもしれない。そうそう、市原さんね。あら、嫌だわ。あら、嫌だ。ご主人さん、はい、はい、ということなので、ぜひ皆さんね、はい、これ CWEB の方に、はい、これどうすればいいですかね。ホームページアクセスすればなんかこうメッセージとか、 Facebook、 Facebook で Facebook で、あの CM のフェイスブックの、じゃあフェイスブックの方からチェックしていただいて、CM 流したいって言えば大丈夫ですか。はい、3000円ですから15秒、はい、15秒、だからまず動画を作ってもらって、うん、15秒内に、ね、流してくれる、流していただくと、うん、はい、ね、いただけるので、皆さん、はい、まあ、もろもろ詳細はね、詳しいことはその CM さんの方に連絡してもらって、そうですね、フェイスブックの方にチェックしてもらって、うん、連絡してもらえれば、はい、そこからメッセージとかいいじゃないまずは、だからフェイスブックの C-WAVE をフォローして、フォロー、いいね、あ、いいねしていただいて、いいねしないと、はい、うん、そうですね、いうことなので、ぜひね、はい、よろしくお願いします。お願いいたします。はい、まずはトモコママにここでプロポーズを。 でも自分の顔もさらさなくちゃなんないからね、すっごい恥ずかしいよね。
モザイクとかどうですか。いやそれじゃ、それじゃプロポーズになんないでしょ。成立したら顔がほら、わかるって。そのし、いやいや違う、その状況どうですか。その真剣さがさ、ないとダメですよ、やっぱり。そうですか。だってどうですか、モザイクしたやつにプロポーズされても嬉しくないでしょ。いや、わかんないですよ。燃えるかもしれないじゃないですか。逆に何を言ってるんですか。ぜひ皆さん。ね、ぜひ。はい。はい、ね、よろしくお願いします。さあ、そんな感じでね、まあ今日は、10月の28日ですね。はい、第4月曜日でございます。なんと今月の、10月の31日。はい、うん。うん。あの、ハロウィン。ハロウィン？ハロウィンは30日じゃん。10月31日はハロウィン。そうなんですね。はい。31日が、実はね、はい、うちの、葵ちゃんのお誕生日なんですよ。本当？本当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 。いくつになったの？ほんで1歳です。あ、かわいい。かわいいですよ。ね。その前日、なんと。まずその葵ちゃんが何なのかっていうの。あ、葵ちゃん？私の。子供さんですよね。私のお子さんです。ワンちゃんです。ワンちゃんです。ね、はい。ね。クリームが1歳になりました。1歳になりました。はい。はい。で、そんな10月31日だったんですね、お誕生日。そうですよ。あら。それ連絡しましたよ。あ、そうでした。うん。で、その前日、はい、イブ。イブって言うんですか、それ。前日、前夜。前夜。うん。ともこママのお誕生日じゃないですか。おめでとうございます。何歳になりました？二十歳になりました。あ、本当ですか？お酒が飲める年になりました。ようやく。ね。今年は皆さんでお酒が飲めます。何回目の何十回目のね。なので、はい、今日はね、あのお客様がなんと、ケーキをご用意してくださったんですよ。おめでとうございます。あらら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 、ね、ね、あら素敵。なんて書いてあるんですか、それ。ちょっとそのエロカメラに、エロカメラに、あれ、エロカメラどこ行っちゃった。あ、エロカメラね、今ね、な、今エロカメラ死んでるらしい。あ、本当ですか。じゃあこのどっちでしょう。こっちの、こっちの左のカメラ、こっち。そうですね。はい。こっちもうちょっと。かな。これか。これね、結構ずっしり重いんですよ。もうちょっと近くで。ああ。近くで。はい、近くで。立ちましょうか。そうですね。あのちょっとセクシーに、はい、カメラに向かって一言お願いします。はい。もうちょっと。はい。近づいて。はい。はい、それでちょっとね、ちょっとかがんで。はい、それでカメラを、あ、うん、あ、いいですね。カメラ目線でね。ここでいいですか。はい。今日は、ここにいらっしゃってくださいましたお客様からのお誕生日ケーキをいただきました。ありがとうございます。わーい。もうちょっとかがんでもらえると顔がね、今ここら辺しか映ってないからね、怪しい。あ、いいですね。で、ちょっとカメラを、あ、うん。ケーキがちょっと見えないですね。はい、いいですね。あ、いいですね。いいですね。サムネイル決まりました。うわー、そうです。ありがとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。本当にありがとうございます。どうですか、誕生日。ね、二十歳の、ずずしく二十歳とかっていう。なんでしょうね、私、毎年多分言ってるかもしれないんですけど、うん、あんまりその誕生日、自分の誕生日というよりも、うん、この世に産み落としてくれた。あ、そうですね。そう、母親に感謝ですね。ね、一応五体満足。うん、ああ、嘘。ありがとうございます。命がけでね。命がけで、あの、産んでくれて。で、命がけで育ててくれた。はい、一応ここまで元気に育ってるので。ね、そんな健康体に、はい。そうですよ。それがなければそんなピカチュウのから、ね、コスプレもできないわけですからね。ですよね。バカ野郎と思ってる人いっぱいいると思いますけど。まあいいじゃないですか。ありがとうございます。はい。ね、おめでとうございます。ありがとうございます。すいません。ね、ちょっとこれはね、はい。こちらからもね、お花をお届けしたいと思いますけど。何ですか、今日は。何もしませんよ。どうしたんですか、今日は。お花、ありがとうございます。本当？大将からのお花をいただきました。今年はピンクです。今年はピンクです。花言葉はそれ何の花ですか。バラですね。バラですね。バラと、はい、情熱ですね。わかりました。ファッションですね。ピンクのバラはね、はい、何でしたっけね。
なんかありましたね。僕ほら毎週なんかいろいろ調べてやってるんでね、はいはい、あそうなんですね、はい、大将からいただきました、はい、ありがとうございます。えすいません、なんか嬉しいです。あ、今日バラ、それもバラですか。そうです、赤いバラ対ピンクのバラ、ピンクのバラ、はい、うんね、これずっしり重いんですよ。後で皆さんで食べましょうね。それも持って帰って、えこれ持って帰って、うん、本当ちょうど人数分勝ちしたから、あ、素晴らしい。じゃあこっちにもね、まだ隠し玉があるんですよ。じゃあこれね、はい、早速だから、あ、じゃあこれ、はい、こうやってください。はい、もうすごいですよ、この何今日、うん、今日どうした、なんか私最終回じゃないよね実はですね、はい、年内いっぱいで、はい、卒業です。私卒業本当にそうそうなんだろう、ね、はい、ありがとうございます、うん、なんか今ケーキをいろいろね、はい、あの、うん、あの買ってきてくださっていて、はい、はい、ね、あの後ほど食べていきたいと思いますけれども、じゃあ次ね、はい、じゃあまあここで一曲ちょっといきましょう。あ、そもそも何でしたっけ、ね、次の曲は。レイントレインなんかいいんじゃないでしょうか。レイントレインね、はい、わ、はい、かりました。じゃあちょっとね、レイントレインを、はい、じゃあ次の曲竹内智子でレンジに入れて、レンジに入れます。レイントレインをお聴きください。レイントレインね、はい、はい、本当にまったりしてますね本当にまったりしてますね、はい、はい、わからってて乗せられたの、なぜ明かりが消えても立ち上がれない。私竹内智子の曲でレイントレインでございます、はい、写真撮っててください。僕はねあの進行してきますから、ね、曲の間に写真撮ろうかななんて思ってましたけど、うん、はい、帰ってまいりました。はい、はい、あ、お帰りなさいませはい、あのえケーキはあのお客様からのケーキは、そうです、うん、皆さんケーキお食べになってどうですか。味はグーグー、ね、美味しいですねビールにケーキ大丈夫ですか問題ない問題ない。あ、そっか、氷結だから合うのか。そうか。OK 、はい。はい。ありがとうございました。ね、よかった、よかった。はい。うん。やったでしょ、ありがとうございます。いや、どうでもないです。まだね、こっちにもね、あの、あるんですよ、プレゼントが。本当、うん、なんだかんだ、毎年いろいろといただいてま、ね、本当ですか。すみません。ね、これ。なんか出てきましたよ。ペペローション。ペペローション何？ペペローション、うるうローション。あ、カラメル。どうにって書いてある。ハンドクリーム。あ、もうそ
アロマのこのローズの匂いのハンドクリームです、うん、ね、だからハンドクリーム合わなければ靴に、靴とかに塗ってさ、靴バッグとかに、あの革の革とかにもいい、いいじゃん。本当そんなことできるの？大丈夫ですよ、ハンドクリーム、うん、初めて聞いちゃった。きっといい香りがするんでしょう ね、はい、ありがとうございます。バラのバラのやつです。ますます女磨きに頑張ります、ね、はい、頑張ってください。頑張ります、はい、ありがとうございました。どういたしましょう。本当もういい1年になりますようにね。頑張ります。来年もまた、あ、こ、あの、この1年もどうぞよろしくお願いします、うん、いや、こちらこそ、ね、お世話になります、ね、今度どうですかこの、20歳のこの年は、はい、うん、なんか目標とかないんですか？そうですね、ありきたりですけど、なんだろう、一歳一歳若くなっていこうかな。あ、体力とともに、うん、はい、体力とともに体力をつけていく、すべてね、すべてにおいて、うん、一歳ずつ若くなって頑張っていこうかな。あ、はい、ね、まあそうですよね、もう毎年それはもう歌声もそうで、うん、さっきあの、ね、おっしゃってましたけど、うん、やっぱり年齢いくと声帯もこう、うん、やっぱり年取るから、うん、ちょっと老化したりするじゃない、うん、そういうのをしないように、うん、常にこのまんまのともこちゃんでいようかなっていう、このまんまのでもね、頑張ります、ね、あ、やっぱり声帯も鍛えればね、そうですね、長もしますから、はい、うん、ね、また、はい、いい歌を届けていけたらいいななんて思っております。ぜひ楽しみにしております。よろしくお願いします。お世話になります、はい、皆さん、ね、はいはい、ありがとうございます。メッセージは今来てないのかな。なんかね、うん、あれ、なんかツイッターじゃなくて何でしたっけ、こっちにね結構来てて、うん、はいはい、なんだピカチュウね、シュウさん、うん、シュウさんからはね、うん、あれ、トモコママ見たことある衣装だ使い回しもしかしてすいませんシュウさんすいません何そうなんです、ね、2年前はいはいだったかな、ライブで1回来てるんです、うん、私、あ、歌ってるんで、これはさすがつけなかったですけど、はいはいはい、この黄色い格好で歌ってます。あ、親父ライダーさんはマニアって来ました。マニアです。マニア、何か問題でも、うん、マニア、何のマニアだね、はい、そっか、まあ、だから来月は、はい、ぜひトモコママに着てほしい制服、うん、JK の制服をぜひ皆さんね、ご用意していただいて、え、シューさん、でもトモコママが JK の格好をしたら犯罪になります、かっこ笑いできてるんですけど、なんで笑いがいいじゃないですか、かっこでも、か、いや、シューさんが勝手に言ってるだけですもん。本当、うん、ここの法律は俺だからなシューさん、ここの法律は大将だって大丈夫だって大丈夫だ、警察も介入させないよ。本当ですか、うん、じゃあ大丈夫ですかね。ギリギリ大丈夫だそうです、シューさん、うん、大丈夫ですよ、はい、だからぜひ皆さん着させたい制服をぜひ、そうですね、一人一人お持ちになっていただいて、はい、ね、ネット上で話題にしていただければ、うん、ちょっと乗っかるよ私はね、うん、何もみんな無反応だったらしらーっとしときます、うん、しらーっとしときますけど、じゃあぜひ、はい、ね、え、写真撮って乗っけていいのもう絶対あれだよね、はい、だからもう最悪、うん、音声だけでしょ、来週は、あ、来週じゃ、来月はで、ここに来た人しか見れないように、あ、それも面白いかも、うん、だって本当は俺こう映像なんか流したくないんだもん。え、本当なそこで私はどんな格好すればいいのそれは俺の本当、うん、でも見られないんだよね、ここにいる人のみってことでしょ、だからここに来てもらった方がいいじゃないですか。じゃあ皆さんぜひ見に、ね、はい、来週はもしかしたら映像を流さないかもしれませんので、来週は声だけの放送になるかもしれません、うん、映像見たい方はぜひ生で、ね、はい、見に来てください。生でお願いしますよ、本当に お待ちしてます、はいはい、まあ、どもこママからね、温かいお言葉もいただけるか、温かいお言葉温かいお言葉いただけるんじゃないですか、ね、はい、法要はないですか、法要ですか、うん、よくあるかもしれないし、ないかもしれないし、まあ、その時の気分ですよね、気分です、ね、なのでぜひ気分よくしてください気分よく気分よくね、どんだけ上からどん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 なんかさ上げて
どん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 なんかこうちょっとスレスレの方向に行くけど、ね、まあでもいいじゃないですか、来週はもっとすご、はい、あ、来月はもっとすごいことになるかもしれませんからね。そうですね、うん、ちょっと楽しみにしていただきたいなと思います、ね、はい、はい、なので、うん、ぜひ皆さんこの現場まで、はい、お待ちしてます。あの北千住の駅からすぐですから。そうですね、歩いて東口1分ぐらいかな、弁台口、はい、うん、出ていただいて、お菓子の町岡と、はい、なんだっけ、サンマルクとかがある。そうですね、その前の道を歩いてきていただいて、うん、ね、オレンジ色の角を左に曲がっていただいて、うん、ターミナルが出てオレンジ色の不動産屋さんがあるんで、そこを左に曲がると、そうですね、もう15秒ぐらいで赤いビルが、うん、赤いビルが目印なので、そうですよ、分かると思います、うん、一回あのプエルドバルという、はい、バル美味しいですね、うん、あそこね、でその地下がレモンという、うん、あのスナックでしたっけ、っ、はい、あれ行かれたことありますか。あります、あります。あれ本当、うん、すごい良かったですよ。あ、本当ですか。パラダイス、パラダイス、あれカオスな感じですね。パラダイス、私行ってないんですよね。行ってこいよ、行ってこいよはい、うん、ぜひ皆さんいらしてください、はい、そこの7階ですからね。あ、7階です。そうそうそう、バルに行っちゃね、あれですバル、まあ、レモンに行っちゃっても困るので、うん、はい、そのビルの 7階でやっております、うん、そこはあのその1階は1階は1110円で、はい、1010円か。千住の1010円で、うん、あれ焼酎じゃなくて何でしたっけ、レモン、あ、レモン、レモン配車ね。梅酒、梅酒飲み放題。1010円でね。うん、1時間、うん、?1 時間でしたっけ ?90分。90分。うん。まあ、とにかく1010円で梅酒を飲み放題。飲み放題ですよ。うん。だから糖尿病の方は気をつけていただく。そうですね、梅酒だからね。ね。はい。そんな面白い街ですよ。皆さん北千住遊びに来てください、ね、ぜひ来たことないっていう方は ね、 そうですね、ちょっと早めに来てもらってもいいし。いや北千住面白いです、面白いです。よく言いますよ、遊んでないくせに。いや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 、裏の方とか結構行ってないまだ知らない店あるでしょ、いっぱい。当たり前じゃないですかね。あの線路の脇とか面白そうですね。うん、あそこの、ね、なんかありそうな、うん、あ、でもね、あっちよりも向こう側の方が面白いですよ。向こう口ですね、うん、でも向こうもなんか、うん、居酒屋はあるけど、うん、うん、あの向こう側の、はい、東、西口側の、西口側、あの親不孝通りじゃないけど、そこへ通っていくと、親不孝通り、うん、あるんですよ。え、あのなんだっけ、セブンイレブンとかがある、あ、マクドナルドに横入っていくとね。え、あそこ親不孝通りって、親不孝通りっていうか俺が勝手に言ってるだけで、ね、びっくりした。いや、福岡のね、天神のそばに福岡、うん、あのあるんですよね。あるあるある、親不孝通りが、まあ北千住の親不孝通りみたいなのがあるわけですよ。あ、なるほど、うん、はい、ぜひ遊びに来てください、ね、ぜひそこ行くと、うんうん、結構いろいろ奥に行くと、行けば行くほどなんか怪しい店がいっぱいありますから。あ、本当ですか、うん、大人の街ですか。大人の街、まあ大人の街ですね、みんなが楽しめる街かな、うんうん、なのでぜひ皆さん、はい、ね、北千住遊び来てくださいね。多分ね、私なんかよりも今日来てくださってる、うん、お客様の方がきっとこの街をご存知ですよね、うん、ほら知ってる知ってる、うん、そりゃそうですよ、ね、この後もきっと道後はだってここにお仕事で、お仕事っていう感覚で来てもうすぐ帰りますもんね。そうでもないじゃないですか。あ、なんかおばさんみたいだけどいつもいつもすぐじゃあ私帰りますって帰るじゃないですか。そう、たまに一緒に飲んだりするじゃないですか。たまにって飲んだことないですよ僕。嘘。でもすぐ帰りますよね、30分ぐらいで、私もう帰るんでとかってすぐ帰りますよね。いやでも多分大将よりは、大将帰りたくてしょうがないでしょ。もう帰りたいですよ帰りたいですよ、はい、家で可愛い子たちが待っていますからね。そうですね、うん、ワンちゃんがね、はい、はい、ということなので、はい、ぜひ皆さん北千住の方にね、はい、遊びに来ていただいて、遊びに来ていただきたいと思います、うん、ね、はい、あ、そうですね、はい、はい、さあもう一曲かけますか。もう一曲いきますか。まだですか。もう一曲何でしたっけね、偽りだらけなんかかけましょうか。あ、ともこママにぴったりじゃないですか。私の人生偽りだらけみたいな感じでね、ちょっとかけてみます。20歳久しぶりですけど。何？なんか聞こえたけど。あ、聞こえました。さすが地獄耳。ちょっと久しぶりなんで、うん、この曲をかけたいと思います。本、ね、当このアルバムも、そうなんですね。もはや僕聞くことないですから。アルバムがですね、ね、ありがたいことに完売しましてですね。うんうん、今はiTunes、iTunes とかあと LINE ミュージック。でダウンロードもできるんですか、LINE ミュージック。ダウンロードして聞いていただく感じになっております。ストリームでは聞けないんですか、はい、ストリーミングでは聞けないんですか。ストリーミングでも聞けると思います。よかった。なので、うん、ぜひとも皆さんちょっとチェックをしていただいて。ぜひね、はい、皆さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ということで、はい、じゃあ、ともこママの偽りだらけ。はい、お聞きください。はい。
ない。ちょっとやそっとじゃやっぱり anything 変わらないでしょ。だったら別れましょう。 drinking ぐっと飲み干して、いただいておりますのは私竹内智子の曲で偽りだらけでございます。はい、はい、ありがとうございますね。これも7年前の、これは2012年、うん、はい、11月1日だっけ11月の10、え、違いますよ、違いますよ、11月8日じゃなかったですか。あ、11月8日だ、はい、うん、マネージャー覚えてなかった、悲しい。そんなもんですよ、うん、7年前ですね。それだけもうあれですよ、もう愛情がないっていう。7年前ですね、うん、早いですね。自分で頑張って覚えていくしかないですよ、はい、マネージャーなんか当てにしてもダメですよスタッフなんか当てにしたらダメ。そんなことないですよ、頑張ってますよはい、はい、ということでね、ありがとうございます、お届けしましたけれども、はい、じゃこの曲、まあ、あのリグレットの曲は、はい、じゃあその LINE ミュージックだとかで聴けるんですね。そうですね、はい、はい、ね、ダウンロードもできますので、ね、はい、ぜひ聴いてみてください。よろしくお願いします。はい、はい、今後の予定なんかないんですか？はい、なんか誰だかがなんかワンマンやるとかやらないとか。11月の16日かな。一応あのシープスというユニットを組んでおりまして。はいはいはい、ああ、そうですか。来月なんですけど、11月の16日ですね。土曜日になるんですけど、東京は赤坂フラットンカンティーナさんで、うん、シープスのワンマンライブをさせていただきます。どんなことやるんですか？一応私のソロのコーナー、うん、そしてもう一人いる久保田由紀子さんのコーナー、はい、そしてシープス2人で、はいはい、盛り上がって、はいはいはい、興味ないですよね招待出してもいいですか？あ、うん、行くか行かないか僕から11月16日16日の土曜日なんですよ。どこでしたっけ？赤坂フラットンカンティーナさんです。11月の16日、はい、何曜日だっけ？土曜日か。土曜日です。もし時間があれば。そうですね。石井さん忙しいですね。何時からでしたっけ？6時半でしたっけ？スタート。6時半スタート。はい。はあ。何時までやるんですか？何時まで？トモコモは何時から何時まで出るんですか？私ですか？私、うん、これは発表していいのかな？あ、じゃあそれだけ連絡ください。うん、その時間だけ空けますんで。いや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 、シープスほら最後にね2人でやる、最後までいていただくと結構盛り上がり、いや僕は盛り上がんないんでテンション下がっちゃうんで、いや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 一緒に踊っていただく、いやだいやだいやだ、そうですか、じゃあね、はい、11月の16日、16日土曜日でございます、ね、こちらフラットンカンティーナで、はい、ぜひシープスワンマンライブでございます。頑張ってください。はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。予約とかはですね、私竹内智子のホームページ、うん、スケジュールの方からも予約できますの で、はいはい、メールで予約フォームがあるので、はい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 、そちらの方からぜひ予約してください。バーンとね、お送りいただけるとお待ちしております。いいかもしれません。はい、はい、もうお客さん結構入ってるんですか？若干まだ大丈夫です。まだ若干大丈夫。はい、若干、本当に若干ですね早くしないと、うん、あの席にもねちょっと限りがあるので、うん、
早くしないと大変なことになります。はい、ぜひともお待ちしております、ね、ぜひ皆さんしました予約。あれ予約して知ってますね。一番最初にしましたね。はい、ね、はい、そんな感じであるそうです。ぜひ皆さん11月16日、はい、中澤プラットン、よろしくお願いします。大将の方は何かありますか。あ、僕の方ですか。ね、高崎育は今度11月のいつだっけな、3日かなんかに、はい、うん、柏ウーさんでライブやります。柏、うん、はい、結構ね、柏ウーさんってね、すごいいい箱で。あ、そうなんですか。うん、いろんな、あの、結構メジャーな人たちも出てて、うん、うん、あの、沢田翔子さんとかね。ああ、はい、そうなんですね。あとは、あとなんか僕知らないですけど、うん、あの、カシオペアの桜井さん、カシオペア、カシオペア、桜井哲夫さん、うんうん、がたまにライブやったりとかするようなライブハウスなんですけど、そこでもね、柏、うん、う、はい、ぜひ皆さん、高崎由紀子ちゃん、11月の、そうです、北千住から確かに3日だった、3日。これは高崎由紀子ちゃんのあれだな、ツイッターとか、うん、ホームページ、ホームページでチェックしていただいて、うん、にも、ね、はい、メインのホームページは書いてないですけど、あ、じゃあ、うん、ツイッター、ツイッターでね、カタカナで高崎由紀子で検索すると ね、うん、ビーンズカンパニーのところでリツイートしてるんで、はい、うん、それで見ていただければいいかなと思います。はい、はい、それからなんと12月1日、音橋里もやります。お、音倉、お、音倉でかいです。まだまだチケット余ってます。あの、うん、こちら、うん、ゲストもね、うん、仲のいい、かわいい、かわいい子ちゃんが出るので、はい、ぜひ、なんか、一緒になんかやるとかって言ってましたよ。お、うん。ぜひとも。ピアノのコーナーあり、あ、いいですね。歌のコーナーあり、はいはい、もしかしたらギター、なんか最近、ショルキー買ったんで、はい、なんか、ショルキーでなんかやるとかやらないとかって、へ、うん、結構いろいろ曲もできてるんでね、うんうんうん、どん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 、ぜひ皆さん、あら、こちらも、メールフォームで、はい、音橋さんのツイッターとかから、はい、ホームページでもメールフォームあるんで、うん、ぜひそこから応募していただければと。そうですね。音の羽の、ね、ね、ひらがなでチーサートです。はい。ね、そう、これはね、昼ですから。お昼？お昼。12時。12時から、うん、ぜひ皆さん間違えないよね。僕も間違えないようにしないと、終わってる可能性あるじゃないですか。お昼のライブ、起きたら ね、うん、ね、大変なことだ。昼のライブもいいですね。12時からということで。うん、そう、スタートが12時ってことですか？12時。スタ、うん、オープンが、オープンが12時でスタート1時ぐらいかな、12時半、12時半ご存知で、ね、ありがとうございます。お客様の方がよくご存知ね、ご存知、うん、ここね、お料理も美味しいし、うん、うん、ね、結構素晴らしい、ちょうどお昼でいいですね、昼食があったらランチがあったら、ぜひ、はい、ね、ご飯食べてお酒も飲んで、うん、うん、ぜひともなんか行かれてみてはいかがでしょうか、ね、はい、はい、みんな忙しいですね。11月の16日でしょ。そうですね。うん、やっぱり11時。あ、じゃあ僕もご招待しますよ。本当ですか。うん、来なくても大丈夫、いいですけど。ね、はい、一応席は作っとくんで。怖い。トモコママって書いてくんで。怖い。いや、いいですよ、いいですよ、本当に来なくても。はい、うん。ありがとうございます。もしあれだったらこのジャケット、ね、スケジュールちょっと確認していけたら行きます。はい。はい。まあ大丈夫です。私に会いたい方はぜひ。で、来なくても来なくても。写真飾っておきますから。いやだ、なんか忍ぶ会みたいになっちゃうじゃないですか。寂しいからやめてください。いや、そんなことはしませんよ、ね、いや、ちゃんとこうやってね、トモコママの席って置いてきますんで、はい、はい、うん、ぜひ皆さん12月1日ですね、はい、はい、よろしくお願いします。はい、まあ、ね、シップスは11月の16日でしょ。16日、もう5回ぐらい言ってるからね、もういい加減覚えるよね。11月の16日土曜日でございます、うん、ね、はい、土曜日、はい、はい、ぜひ皆さんよろしくお願いします。はい、はい、ということでね、はい、そう、そんな時間、うん、もうそんな時間ですよ。早いですね。そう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 、はい、でこれ毎週ねかけていたベースボール大好きっていうのがですね、実は今までダウンロードカードで会場限定で販売してたんですけど、はい、もうめんどくせえということで、はい、その iPhone でダウンロードできなかったりするじゃないですか。あ、そうなんですね、うん、仕様でできないんですよ、iPhone って、うんうんうん、いろいろこういろんなめんどくさいことを やらないとできないんで、はい、iTuneから配信しました。あとね、うん、iTunes とか、あとなんだっけな、そんないっぱいやってないんだけど、うん、何箇所かで、レコチョクとかね、そういうの、あ、はいはいはい、うん、でストリーミングで、LINE ミュージックとかのストリーミングでは聴けるようにはなると思いますんで、徐々に、はい、うん、まだ全部配信完了してないのかどうかわかんないですけど、うんうんうん、近々これから徐々に配信していく感じですね、はい、多分ね、もう始まってると思いますよ、うん、はい、24日ぐらいからだいたん、うん、
始まるって言ったので、ぜひ皆さん、ね、トモコママの曲を聴いたら、はい、その後に音はしたとってちょっと聴いてもらえるとね、いいかもしれないですね。ね、テレコで聴いてもらうと。お願いします。テレコで聴いてもらうとね。はい。うん。ね、なんだっけ、前の定時退社は、もういろんなところから配信もしてるし、やってますんで。うん、はい。おかげさまで本当皆さん聴いてくださってありがとうございます。ぜひ、皆さんよろしくお願いします。はい、はい、お願いします。ね。さあ、言い残したことないですか、トモコママ。大丈夫です。あ、本当ですか。ね、まあ、11月はそうですね、うん、16日がシープスのワンマンライブで、ちょっと先になるんですけど、はい、来年の2月の1日はですね、はい、第11回の、うん、80年代アイドルカバーフェスを、うん、ほうほうほう、はい、行います。またやるんですね。やります。反響がいいんで。あ、そうなんですね。はい、やっぱりね、80年代の曲ってやっぱり好きな方が多くって、うん、私たちもそうなんですけど、うん、だから見に来てくださる方も、うん、その時代になんかタイムスリップして一緒にこう騒げちゃう楽しさがあるので、うん、はいはい、ね、はい、ぜひとも遊びに来ていただきたいと思います。うん、はい、はい、こちらももう予約開始してるのかな。はい、うん、私竹内智子のホームページでちょっとチェックしてみてください。はい、はい、ということで、うん、来月は？来月は11月の25日月曜日ですね。武田、お客様がいらっしゃる武田はじむさん、この方は、はい、いろんな方のサポートをやってらっしゃって、オフコースの松尾和彦さんとかも、うんうんうん、元オフコースの、ね、松尾和彦さんとか、はい、いろいろメジャーな方のサポートもやってるんで、はいはい、そういった裏話も聞けるかもしれないし、お、うん、ちょっと楽しみですね。ちょっとね、素晴らしい、キーボーディストって言っていいのかな、はい、うん、なのでぜひ皆さん、はい、こちらの方もね、そうですね、来ていただいて、はい、うん、CD も出されたとか出されてないとか、本当ぜひちょっと生で、うん、ぜひね、皆さん遊びに来て、いろいろメッセージなんかいただけると、はい、嬉しいかなと思います。はい、はい、そういうことで、なんかいいまったり感で、ね、終わりましたけど、今日はすいません、うん、私のなんかバスでまでやっていただいて、いやいやいや、ありがとうございました。お客様が自由にやってらっしゃったんですね。本当こんな格好ですいません。そうですね、だから僕は誕生日会だって言ってコスプレいらねえよって。いや、やるんだったら JK の格好でって。あ、これはこれでまたね、ちょっと楽しいじゃないですか。うん、いやでもそれはね、祝われる側の衣装じゃないですよ、はい、いや、いいんですって、このぐらい祝う側を、祝ってもらう側、祝う側を舐めてる。いやいやいや、逆ですよ皆さんに頼んで、ね、楽しんでいただこうかなと思いまして、はいはい、でどうなんですか、皆さん衣装楽しめました？どうですか、ダメ？微妙な感じになってますけど微妙な感じに今日寝れないもん、はい、ということで、あ、今日寝れないもんときましたよ皆さん。あのね、黄色で目がチカチカしてる残像がね、ね、はい、僕も残像が、ね、目がね、目がだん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 あれ、そうそう、うん、だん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 あれ、あの目がね、だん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 やばくなってきたんで、そういうチカチカしたの見るとね、すいません、うん、残像が映ってる、ね、はい、ということで、はい、はい、ありがとうございました。お別れのお開きの時間になります。あっという間でしたね、楽しかったです、はい、ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ではまた来週、また来月です。あ、そうですね、来月11月25日です。来月、あなたも